はいどうもこんにちはこんばんは。今回はね、はい、101回目のデッキ紹介をやっていきたいと思います。はい、記念すべき100回超えました。で今回紹介するのは、まあ、全デッキ紹介でも紹介したんですが、セイコンリブラのデッキをね紹介していきたいと思います。まあ、僕個人的にこのデッキ好きなんで、まあ、動画としてね1本作っておこうかなということで今回紹介していきます。まあ、なぜ好きかというとワンチャンができるからですね。はい、ワンチャンゲーができるっていうことが大好きです。はい、でまあカード名の紹介なんですけど、もし反射していたらば、あのコメント欄で言ってくれればね、あの答えていくんで、はい、まあ、ここはリブラ、スピリットがリブラ3枚とキャンサード2枚で、サイゴードゴレム1枚に、オライオン2枚で、リリア2枚と、ダンデラビットでエリダノスドラゴンに、3枚、ダンデラビット3枚ですね。でピクシスリザードが3枚です。でブレイブが、こっちですね。ブレイブリブラが2枚と、アビスアポカリプスが2枚で、月光グライダーが1枚で、アルティメットに、トレミーが、2枚です。でマジックがペガサスフラップ、ディノクライシスで、アルティメットイレーザーが1枚ずつと、スターリードロー3枚、総力3枚、インパクトロアが2枚で、ネクサスに灼熱1枚と、ダイギングが2枚です。はい、合計40枚のデッキ構成ですね。でまあ切り札がリブラですね。リブラの効果説明なんですけど、アタック時に粉砕持ってて、まあ、レベルの数だけデッキ破壊するんですけど、レベル3の時だけ、スピリットが粉砕でめくれた場合、こいつが起き上がって、回復状態のこのスピリットのアタックではライフが減らないということですね。まあ、スピリットがめくれ続ければ連続アタックで相手のデッキが0枚になるよっていうところなんですけど、まあ、このリブラをね出しやすくするための最近あの12級で増えたカードがこのピクシスリザードとエリダンスドラゴンですね。まあ、対戦動画で、はい、多分公開中の65と66かな、はい、対戦動画で使ってますが、先行2ターン目ですね。最速先行2ターン目でリブラが、レベル3で殴っていくっていう感じになります。まあ、後攻、先行僕が取って、後攻1ターン目で相手があのネクサス配置だったり、総力使ってドローしたり、総力関連のねドローカードしたりで、2ターン目に僕はリブラでアタックしていくと、まあとりあえずライフが減らないんで、まあ、絶好打てないよねってことで、はい、このまま、まあ、スピリットがめくれればですけど、ゲームを決めることができます。で、まあ、出す方法が、ピクシースリザードか、ダイギンガのコスト5にする方法からの、エリタノスドラゴン疲労で、コスト5の軽減が4なんで1コストでリブラが出てきますよね。で、あとはリブラの攻撃を決めやすくするためのカードとして、キャンサードですね。キャンサード。行動にあの2体じゃないとブロックできないよっていう効果を付与するっていう、はい。まあ、ブロックされざる、されづらくするやつですね。まあ、BP がレベル3で1万2000しかないんで、まあ、ここら辺でブロックされづらくするっていうのと、あとはこのデッキ破壊ができなかった時のためにオライオンが保険で2枚ですね。であとはこいつにブレイブするカードとしてブレイブリブラ、はい、ドロー枚数プラス1枚できるので、まあ、こいつのアタックで1枚目、破壊してスピリットカルティメットやったら起きれるよっていうのと、あと月光グライダーですね。ブロックされないよっていう効果を、召喚したターンだけ与えます。でリブラと月光グライダーがシンボルがないんで、シンボルがないスピリットを起こすための、ディノクライシスですね。はい、相手の小型役ためのカードか、緑ラッシュでシンボル1つを持つスピリットを、回復させますっていうことなんで、月光グライダーとリブラで合体しててもシンボル1個なんで、リブラを起こすっていう感じですね。アタック時の粉砕で、もしスピリットがめくれないパターンの時はこれで起こすっていう感じで、緑の、ラッシュなんですけど、緑ラッシュは、ダンデラビットと、リリアですね。このリリア枠で取ってます。はい、であとはペガサスフラップが1枚ですね。回復要因と、もしアルティメットとバトルしなきゃいけない時のためにこのペガサスフラップで、まあ、バトルを回避しようじゃないかっていうことで1枚だけですね。まあ、BP が1万2000しかないって言ってるんで、相手が1万3000以上のスピリットがいる時にはペガサスフラップで、はい、バトルを拒否しつつ連続アタックをするっていう感じでやっていってます。であとはマジックカードはドロー関連と、まあ、トリガーカウンター枠でインパクトロアが2枚ですね。まあ、色指定のトリガーカウンターもあるんですけど、このデッキの場合は、混色で、まあ、赤、青、緑のカードがほぼ均等に入っている感じなんで、まあ、色指定じゃなくてコスト指定のインパクトロアを2枚ですね。はい、まあ、キャノンボールとか、まあ、他のカードでもここはいいんですけど、僕はインパクトロアにしてます。あとはトリガーカウンターでイレーザーですね。はい、
まあ、あとはネクサスドローカードで灼熱の谷が1枚入っているっていうのと、まあ、リリア入ってるのが、ね、相手のライフを減らすと行動を出せるんですけど、まあ、このデッキの場合はあのデッキ破壊なんで、まあ、ライフ基本狙わないんですけど、はい、まあ、保険で2枚、あと緑ラッシュ要因で2枚だけ、はい、入ってます。はい、まあ、以上ですね。はい、ということで今回は、セイコンリブラのデッキ紹介でした。